やあ、施設のケースだよ。今回もやっていくんだけど、ここの中に入って4つの、記憶、具現化する記憶を選択し、順番通りに選択していかなあかんっていう、そういうルールなんやけど、先にちょっといろいろ見てみて、こうなんじゃないかなって思っとって、それを試して成功したっていう例が出てきたので、それをやりますっていう感じです。つまりなんだろう、先にやってうまくいったんで、それ視聴者の目の前でやりますみたいな、そういうやつです。今のでちょっと内容分かってくれたかな。まあとりあえずうまくいったパターンをやりますってことで、一番最初 C です。 C なんです。アイナムニューン、私タソー、あたたたたた、お父さんがどうとか言うのこれ。お前はナムズマズハウンがいて、何でしばかれたんだろう今。オンチおちんちんとか言っとったらさ、お前何言ってんのってなるけど、大丈夫かな。オンチマエル、やりすみ、もういすみ、おねりゃ大石髄おねりゃ大石髄、マーレルは DNA 製品。マエル、マエルって誰だ、先からマエルって出てくる、よう出てくるけど誰だよ。お姉ちゃんひ、マセットは幸せのブジョン。マエルって、まだマエルでいいな。ダッヘーダッヘーダッフンダみたいな感じで、ダッヘーみたいな感じ。ギャグが、新しいギャグが。思わるちゃ。いいよ、幸せにはグー。マエルまだでいいな。マエル出てきすぎだろ。誰なんだ、生産、いや、神があのように、神様の話し始めた。宗教の話してるな、絶対これ。私は、ナウとなる、マキをし、これ、マキって言うのか、もしかして。CH。なんかの継続記号か。私も、お姉りゃと同じ。お姉りゃって、お姉そうや。もう、ようわからん。ふも。ふも。なんかキャッチフレーズ、ふも、なんか売春みたいな感じでどうか、大丈夫なの。はあ、もう全体的な理由がわからん。で、一旦出て、このエリアがまたできて、次のやつなんやけど、確か A だったかな。A だったかなって言うたって、みんな調べとる時間。見てないけん、まだ同じの始まってる。あ、眠い眠い、これ飛ばそう。多分何も変わってない。お前は、みたいな感じに言おうけどさ、そんで何で殴れたか分からんのよな、ほんとに。テストで0点取ったんかな。お姉ちゃんバカなんかな。とりあえずバンバン飛ばして、マエル、マエルってんかな、正直何なんだろうね、って感じになる。で、こう入って、3つ目。D だ。確か D だった。あれ？バグってないみたいな感じになるんですよ。俺一回やったけ分からんやけどね。お母さん、私たち、新しいお父さんなんていらない？こう言ったんやなって感じやな。だから、もうやめて。お父さんいらんって言ったんだよ。お前は、また親に歯向かうのか。で、あ、それで殴られたんじゃ。歯向かうかみたいな感じだよ。制裁の一撃だったんじゃ。お姉ちゃん、マキ、優しいお母さんはもういないみたい。お姉ちゃん大丈夫？あ、大石づいて大丈夫だったんじゃ。マキは優しいんだね。マキ、お姉ちゃんはね、マキだけは幸せになってほしいって思うの。マキだけは？お姉ちゃんもでしょ？いいえ、幸せになるのはマキだけでいいの。私はどうなっていい？もし、あの本のような妖精さん、いや、神様がこの世にいるとしたら、私は迷うことなく
マキオの幸せを願うわ、祈るわ。たとえ自分を犠牲にしたとしても。私も、ん？私もお姉ちゃんと同じ。もし神様がいたら、私も自分を犠牲にしてでも、お姉ちゃんの幸せを願うわ。ふふ、愛しているわ、マキ。待っててね。こんな顔になっちゃうんじゃん。姉妹愛って感じだったんやな。お母さんがすごい、ドメスティックバイオレンスなの分かった。A だったっけ？あ？ C、A、D、B？ え？俺何選んだっけ？何選んでないっけ？ B。だったかな？多分そうやな。なんか偉いことになってません？マキ。お姉ちゃん。マキ。こっちに来てってか、よう見たらお母さん死んでない。マキちゃんの両方手前。マキ、あなたはもう自由の身になった。もう誰にも縛られることのない。撲殺したん、サキちゃんだろ、これ。でも、自由とはいえど、このままでは、この先どれだけ頑張っても、完全なる幸せをマキは手に入れることはできない。なぜなら、不幸な記憶に縛り付けられ続けられるから。今までに体験した辛い出来事の記憶、それがあなたの未来を暗くすることになる。私はマキにそんな思いをさせたくない。そんな記憶のせいで苦しませたくない。マキには幸せに生きてほしい。だからお姉ちゃん、一生懸命神に祈ったんだ。なんか神のってこと、神様っていう言葉出てきたけど、これのことか。記憶を奪う力をくださいって。神様どう思ったんよ、これ聞いて。てか神様、神の力を超える力ことはできないみたいな、戦論的なことを言ってくれよ。記憶を奪う力は簡単にあげるんじゃないよ、人に。私の顔を見て。わー、なんかホラー映画出てきそう。ジェイソンとかにも勝てそうな感じの顔しとんじゃないか。13日の金曜日に出てきてみ、ジェイソン泣くよ。私は力を使っていく代償に自分をあやこしにしたの。なんで？なんであやこしにしたのかな？私はもうじき自我を失う。もうやりすぎ感があるな。そこまでしたらやりすぎ感があるぞ。マキ、今からあなたの辛い記憶をすべて私が引き受けるわ。私のこと、これまでに受けた辛い出来事の記憶をすべて忘れて、新しいマキでどうか幸せに生きて。ああ、あやかしになり始めてる。さようなら。お母さん。とは思ってない人。ね。過去の私。そして、あやかしのお姉ちゃん。私のこと、これまでに受けた辛い出来事の記憶をすべて忘れて。また言いよる。同じこと。そんで、このあやかしになりかけのセリフも言って、こんな感じになったんじゃ。新しいドアになってる。ドアの種類変わってる。そして第6章終わり。記憶では、追憶。なんで記憶って言ったの？なんでお前そこのタイミングでできたんや。え、なんでお前出てきたかな。前触れもなく、ジパング、最後のチャプターセーブけど、最後くらいおいらがセーブを担当させていただけろ。おお、お前で出しゃばりやな。わかったわ。なんこれ、何の説明もなく放り出されたけど、進めばいいのか。なんかこれ、記憶少女会えなくてにもあったような気がする。このまっすぐ行ったらなんかおるみたいな、なんかおった。報い、何この文字の出方。そして誰だ、お姉ちゃんか、これ。お姉ちゃんだ。そうか、お姉ちゃんのところに行かなかったな。あー、お姉ちゃん、あやかし呼び出せるタイプのあやかしになってる。今のなんだい、エドモンのホンダみたいな顔のやつ出てきたけど。え、なにこれの戦い、もうシーン。マザーのギーク戦みたいな感じになってるやん。マザー2だな、これ。最後の戦いみたいな感じになってるやん、マザーの。歌聞かせてれば倒せるかな、みたいな、そんな話になってるやんな、これ。電信 MP を0か1消費して相手に思いを伝える。思いを伝えよう。99あるけどバンバン使えって感じになってるやん。回復と MP、これも消費するんや。 HP 回復、
で、ガードか。回復操作優先度みたいなのがいてくれとんじゃん、パーセントだ。はぁ、それにしても火の玉が浮いてる。やべえ、コープスパーティー感があるね、これ。お目を伝えた。あぁ、思い届かんかった。記憶少女の小木、お姉ちゃん。わぁ、もう記憶関係ね、記憶関係ないような攻撃してきてる。どっちかって言うたらテレパス使ってるよな。ああ、サイコキネシス的なやつ使ってるよな。テレパシー少女ランかな、君は。HP の減り方がもうなんか昔っぽい感じになってるやん。いや、昔のゲームでもこんな減り方はしてない。わざわざなんでこういう昔の時計みたいな減り方してんの。転身するしかないよな、これ。何度もやって、ようやく伝わったみたいな、そんな話になるんか、これ。伝え続けることが、伝え続けることが大切なんか。その間にもう、サイコキネシス来ますよ。もうこいつはちょっとミュウツーに見えてくる感じですよ。まだダメージ的にはまだ HP たくさん残っとると思うけんど、このさ、HP 何本になったかっていうのをパッと出してくれんあたりどうなん？今何本なん ?192 じゃ。192だったわ。まだ回復が必要ないと見た。記憶少女の攻撃がどんどん強くなっていくとかそういう話じゃないだろうな。いきなり強い攻撃ぶちかましてくるとかそういう話じゃないだろうな。あ、なんかダメージ増えてない？そんなにダメージなかったことない？回復しといた方がいいような気がしてきた。あとほんと HP さ、何本になったかってことはだいたい100何本なんだろう今。109ぐらいじゃないだと思うけど、多分回復しといた方がいいな。回復な、これ。回復量選べるん。バーンと回復しとこうか。回復なんていうシグマ、回復シグマ。なんでシグマとかいう名前つけたか知らんけど、きたー、敵の攻撃。67、安定しとんな。結構ダメージ安定しとんな。いくぜ。で、思い伝えた。伝え続けることが大切なんだよな。お姉ちゃん、私の声聞こえてないかもしれないけど、私の思いお姉ちゃんに伝えるね。伝わってないような気がするけど大丈夫か。うぎゃー、え、ダメージでかい。だがまだ200何本残っとんじゃん。ならまだ使えるぞ。伝えるぞ、私の思いよ。みんな抱きしめて、私の思いよ。ランカーリー的な感じです。もう歌で心を伝えるじゃないよ、もう言葉でこと心を伝えるんだよ。 HP 今なんぼやねん。 HP の減りほんと少ないんだよ。遅いんだよ。多分もう一回いけるんじゃないかな。電信届かなかった。あっさりやないか今。あっさり届かなかったかって思い出てきた。そろそろ回復やな。そろそろ回復。今回もシグマ MP そんなにたくさんあるけん、減っても減っても問題なさそうな感じがしてくるな。もう HP の増減がおかしいなってるから。HP のゲージの増減おかしいなってるよ。どっちに行けばいいか迷っとる感じになってますけど、大丈夫っすか。電信届かなかった。で、攻撃を食らって、ダメージ100超えしてるやん。知らぬ間にダメージが100超えしてますけど、大丈夫っすか。今の HP なんぼや。HP の標準の仕方もうちょっとちゃんとしてほしいんやけど。このまま電信でいいのか。あ、たまった。160か。ならもう一回いけるだろう。あ、あの、お姉ちゃん、あの時はありがとう。私は思い出したんだ。お姉ちゃんが私を助けてくれたことを。自分も辛かったはずなのに、私を守るために、私を幸せにするために、もっと辛い思いをして助けてくれたんだよね。私の不幸な記憶を消し去るために、自分を犠牲にして記憶少女になって全てを失って、届けこの思い。あー、反撃食らってる。それも反撃食らってる。これで100何本になっとんじゃ。100超えの攻撃があったけんさ、ちょっと身を案じて、この何な、これ何って読むこれ。テヘラ？あ、ベータかな。ゼータか。ゼータや。
あ、ガン、ゼータガンダムや、ゼータガンダム。で、回復して、多分200何本、250ぐらいあるんじゃないかなって思っとるけん、これで80で、これならまだ普通に電信も使える。お前を伝えろ、伝わらない。くそ。こいつ心をシャットダウンしてるのが。HP、次の攻撃は多分100超えてこんと思われるけん、電信やってろ。届かない。そして敵の攻撃。あー !100 超えるところじゃない、あ、いけた、こわ !100 超えるところじゃなかったダメージだったけど、耐えたんや、やっぶな、回復でしょ、さすがに回復したからまずいわ、これは。シグマ。シグマリカ。ダメージでかない。今何歩だろう、 HP のメーター下手なことになっとるし、また回復した方がいいのか、それとも攻撃でいけるのか分からん。いけ攻撃。お、まだ始まった。お姉ちゃんのおかげでこんなに大きくなれたよ。大切なかけがえのない親友もできたんだ。今も一緒にいるんだよ、ここ、私の心の中に。私の心の中に、お姉ちゃんのおかげで彼氏もできたんだよ。優しくて、人思いで、弟思いで、勇気があって、かっこよくて、一緒に笑ってくれて。あ、親友って、アミのことだったか。そりゃ心の中か。やばい、今の HP ほんとなんぼや。このメーターのせいで、ちょっと回復すればいいのか、攻撃すればいいのか、わからんようになってしまってるやん。迷った時は回復。で、161ダメージでかない？電信。今の攻撃が、あー、ダメージ200超えしてしまった。今 HP なんぼやねん。HP なんぼやねん。いけるか、超えるラストか。でもね、私だけだよ、私だけしか幸せになれてないよ。お姉ちゃんがくれたのに、お姉ちゃんのおかげなのに。届け。わー、届かなさそうな。あー、いけるのか。なんかレ、ちょっと Z キー押しすぎてやってしまったけど、いけるのか。お姉ちゃんも幸せにならないと意味ないよ。私だけ幸せなんて、私は、いや、他人の幸せじゃダメ。他人の曲を奪ってもそれはお姉ちゃんの幸せには絶対ならない。だってそれは他の人が欲して手に入れたものだから、お姉ちゃんが望む幸せと同じものではないから。だからね、もう帰ろう。記憶少女から普通の女の子に届けー。届いた。火の玉が一つ消えただけ。もう一つはまだあるんかい。いや、ちょっと待って。なんか、これまでの作品の記憶少女とは違うような記憶少女になってるな、お姉ちゃん。なんか、記憶少女というよりかは、ミュウツーになってるよ。なんだ、ミュウツーの逆襲か。ポケモンの初代の映画か。なんだよ、お姉ちゃんは、メガ進化したらフリーザみたいになるのかい。